今日の鉄板飯は新潟市東区の鉄工所が手掛ける社員食堂。中身もおしゃれです。新潟市東区の工業団地に去年6月にオープンした食堂ボンド。ドアの取っ手にはスパナが。金属製品をモチーフにした内装を手掛けたのが隣で創業する金型製作などを得意とする金属加工業吉川鉄工所で、ボンドはその社員食堂として誕生しました。鉄工所の社員は4人。ちょっと食堂が大きいような。従業員に美味しいご飯が食べさせたいっていうのと、ご近所の方とつながりたい。会社と地域をつなげる食堂の名物は、まあ、牛すじと玉ねぎをソテーしたもの、生姜を多めに入れて一晩寝かせた牛すじのカレーです。生姜を入れるのは社員へのこんな思いからです。工場本当極寒の中やるんで、体を温める食事を取るようには。冬の職人たちを温めたい、そんな愛情が生んだ一品です。価格は驚きの500円。牛すじ本当にとろけるように柔らかくて、生姜が入っているということでじんわりした優しい辛さが楽しめます。その他日替わりの定食と丼も選べます。週の半分ぐらいカレー食べてます。何時とか、今1200円とかするじゃないですか。だけどね、いいですね。鉄工所の社員も、結構減るんですけど、なかなかな森だから、休憩しながら食べないと食べきれないし味、量、価格とも大満足の様子。吉川さんの夫でもある鉄工所の社長は妻の仕事ぶりに、コミュニケーションを大事にしてますので、それに尽きるかなと思います。ランチを頬張る客を明るくもてなす姿を見守ります。ここも頑張ろうって思ってもらえると本当何よりみんな嬉しいなと思う。人をつなぐ、そんな思いを店の名前に込めて毎日元気を届けています。